噛まれたら最後。最強の毒蛇がやばい。突然ですが、世界で一番危険なこの毒蛇の名前はわかりますか？こちらの蛇の名前はブラックマンバ。体長2から 4.5m、体重は約 2kg で、アフリカ大陸東部から南部のサバンナに生息しているコブラ科の毒蛇です。キングコブラに次ぐ巨体の持ち主で、世界で2番目に大きい毒蛇として知られています。威嚇の際に見せる口の中が真っ黒なことから、この名前が付けられました。その毒は非常に強力で、分泌量も多く、速効性があります。なんとマムシの60倍の毒性があるという説もあります。時速16キロで移動し、素早い攻撃であっという間に獲物を仕留めてしまいます。その恐ろしさはライオンも逃げ出してしまうほど。そんなブラックマンバですが、なんと自分が持つ毒に対する免疫がありません。そのため、仲間同士の喧嘩では絶対にこの毒を使いません。では、繁殖期のオスはどのようにライバルと戦うのでしょうか。答えはコメント欄。